はい、皆さんこんにちは。フィットネスインストラクターの大谷です。今日もご覧くださってありがとうございます。こちらは向川女子大学のステーションキャンパスです。はい、皆さん早速なんですが、今日も、この動画を通じて体を動かして、体も心も脳もリフレッシュしましょう。そして運動不足解消、ずっと机に座ってお仕事してもう首や肩凝ってるという方もぜひね、どこでもできる姿勢改善、気分もリフレッシュしてお腹が引き締まるというワークを、紹介したいと思います。過去にも紹介したことがある動きなんですが、とっても効果的です。はい、では早速やってみたいと思うんですが、まずはですね、ちょっとアングルをすみません、まずは立った状態でいいですか。足の方ですね、こうブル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 、で一時前にこの貧乏ゆすりの動きはとても股関節にいいですよというふうにね、紹介された動きなんですが、これにポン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 、はい、そしてこういうふうにですね、骨盤を動かします。1212121212、ね、とにかくこう背中の肩甲骨あたりをですね動かすのは、褐色脂肪細胞というのが活性化されて要は痩せるんですよ。はい、で今度はですね、横から見るんですけども、首と腰はアーチがあるのが通常なんですけども、なくなっちゃってるね、こういう状態、まっすぐに見えるんですけども、竹腰といってね、ぎっくり腰とか起きやすい、ポキって竹のように割れやってしまいがちなんですね。はい、その調整にもなるんですが、まずはこの骨盤をちょっとこうでっちりみたいにするのと、胸を広げますね、肩甲骨を寄せます。そしてこうですね、逆ですね、あの骨盤前、肩甲骨を広げてください。でこれにグーッと引っ張る感じを加えて、背伸びする感じ、胸も痛みますね。はい、じゃあこれをリズミカル1、2、で手の動きなんですけども、こういうふうに加えますね、ねじるようにいきましょう。1、2、1、2、1、2、1、2、1、2、はい、肩回し1、2、1、すっきりしてきましたね。はい、そして先ほどのブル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 、はい、横の伸ばします。脇腹、はい、ブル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 、そしてこのお腹の下側から後ろへ、はい、ちょっとテンポを上げてみます。ストーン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 、はい、膝も軽く曲げ下ろしますよ。で、ちょっと早く1、2、1、2、1、2、1、2、はい、で、フラフープを回してるみたいな動きね、ブルブルブル、トントントン、反対回り、フラフープを回してるみたいな動きで、ブルブルブル、トントントン。はい、じゃあここまでなんですけど、ちょっと繰り返したいと思うんですが、この動きからやりましょう。前後、骨盤を前後に動かすのと、肩甲骨を寄せたり開いたり、はい、肩回し、はい、で2つ目なんですけど、横、脇腹ですね、ちゃんとあの腰椎、背骨の腰椎も良くなってますよ。はい、早くします。ブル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 、ふーふー、ブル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 、ふー、はい、3つ目なんですけど、後ろに引いて、後ろに引いて、後ろに引いて、これ早く1、2、1、2、1、2、1、2、1、2、1、2、はい、そして4つ目パターンは回旋するのと、ブルブルブル、トントントン、回旋するのと、ブルブルブル、トントントン、はい、そしてここからがより引き締めちゃうんですけども、ここまでで背骨の状態、骨盤、肩甲骨が良くなってきました。はい、ではどちらの足が前でもいいんですが、足をクロスして手をクロスします。クロスがちょっときつい場合はクロスしない形でもいいんですが、でぐーっと天井というか両方に体が引っ張られるイメージ、要は体幹を中心に四肢がぐーっと伸び伸び広がるイメージです。はい、ではいいですか。1、腕を動かします。2、さあ引き締まってみます。反対回し1、2、3、はい、グッと伸びて1、2、3、反対回し1、2、3、はい、そして後ろで組みたいんですけども、組めない場合は手を腰に当ててる感じでもいいです。肩を回すような感じで1、2、肩甲骨を寄せたり開いて、はあ、そして胸をグッと押し出します。はあ、そして股関節を伸ばしたいんですが、骨盤を前に
これぐらいでもいいんですけども、ちょっと私はガバッと倒れてみます。ふー、そして座骨を後ろに突き出して1、2、3、4、5、6、7、8、9、はい、ここまでやっていただくとですね、骨盤も広がってたのがすぼんで、お腹も引き上がってスリムになりました。どうですか皆さん、いかがでしょうか。はい、では回しましょう。ふぅ、はっはっはっ、ということでですね、短時間でなんですけれども、まあ短時間なものをですね、こまめに1日何回か、せめて1回、いや2回なんてね、いう感じで、こまめにやっていただけたらいいなという思いで今日は、動画を作成してみました。気分もとてもリフレッシュします。背骨も骨盤も肩甲骨も良くなり、こわばってる背中が楽になって、そして循環良くなって、お腹が引き合ってしまうというね、動きを紹介しました。はい、ということで今日は姿勢改善、そしてお腹が引き締まる、どこでもできるワークということで紹介してみました。いかがでしたでしょうか。よかったらグッドいいねボタン、チャンネル登録もよろしくお願いします。何度も繰り返していただくとスリムボディになります。そして今日初めてご覧いただいた方は、私のプロフィールは概要欄に載せてます。よかったら見ていただけると嬉しいです。はい、ということで、ではありがとうございました。またね、大家でした。ありがとうございます。